You? こんにちは、こんばんは、タイポンです。やっぱ YouTuber って常にこうなんかいろいろネタを探している、そういう状態がね、こうほぼ毎日続いてるんですけど、時にね、こうネタがないなーなんていう時があります。それは人間なんでもう思いつかないとかもう思考停止しちゃってるとかあるんですけど、そういう時はこちら。ここに今、iPhone の画面をキャプチャーしてるんですけども、これね、グノシーというアプリなんですが、こういった感じで、まあ、ニュースだったり、エンタメ、スポーツ、コラム、まとめ、面白、まあ、いろんなものが一つのアプリで見れるという非常に便利なアプリなんですけども、こういうのの、まあ、面白とかコラムとかまとめとかにちょっと面白い記事があって、実際にそれを動画でやったりすることもねあったりするんですけど、今日の動画はグノシーの、記事の中から一つネタを見つけて、それを実際にやってみたいと思います。じゃあまずちょっと探しましょう。お、いいのありました。一つ。これやりましょう。男性がハイヒールを履いて一日過ごしてみた。痛すぎる、殺してくれって書いてあるんですけども、男性がハイヒールを履いて一日過ごしてみたって、もうそういう、もうなんかネタのタイトルみたいになってますが、実際じゃあこれを、この俺が一日ハイヒールを履いて過ごしてみたいと思います。早速、行ってきます。はい、ということなんで、下見てください。ハイヒール綺麗ですか。ちょっと今日一日履いて過ごしてみたいと思います。とりあえず今バンドの関係で小田原にいるんですけど、ちょっとそこら辺を散歩しにね行こうかなと思います。見てください、大自然、素晴らしい。このままキッチンでいいですか。走るのはちょっときついっすね。ちなみにめっちゃ高いヒール選んで買ったんで、20なんだっけ、フォーエバー21でかいのを買いました。危ない危ない。ちょっとお茶目な女性みたいな、履いて約3分ぐらい経過したんですけど、もうちょっと限界が。見てください、ちょっと白紙翼が真っ赤。まあ引き続き小田原巡りしたいと思います。痛いです。汗もやばいな。これちょっとすごいわ、ヒール入ってる人。まだ一日は長いんで。痛い。満足です。約2、3時間過ぎましたけど、もう何もしたくないっていうレベルに来ましたね。履いてて思ったことが、たまにヒール履いてる女性でこう足がこうなって歩いてる人がいるんですけど、その気持ちが今日分かりました。確かに歩くときこうなる。絶対ピンとは、やっぱモデルさんじゃないと歩けないかな。違くないですか。これでもパリコレ来たな、これ。あ、パリコレの人見てますか。よかったら俺をぜひパリコレに呼んでください。全然出ますんで、ノーギャラでいいですよ、ノーギャラで。よろしくお願いします。綺麗。うん、綺麗なんだよね。これでちゃんと毛剃ればマジ綺麗だ、うん、ちょっとロールアップしてるのがやっぱムカつくんだよね。なんかちょっと大人の女性を使っちゃってます。なんかワンシーン、なんかのワンシーンで彼氏と待ち合わせしてて、うん、ちょっと遅れちゃったっていうシーンあります。ごめんね、待った。何なんだこれは。足が悲鳴を上げてますよ。やめてくれと思う。意外とヒール走れますよ。あっちからあっちに、こっち走ってきますね。いいよ。意外と走る。これはやばいぞ。小指の骨いったかもしれないです、これ。これマジやばいっすよ。答え、答え。小指の骨いきました。戻ります。スーパーモードや。女性の足元、足元から小指が、次に今だから、これがちょっと笑ってんじゃない。
結構もう時間が過ぎて1日が過ぎるところなんですけど、もうね家に着くんですが、はい、ヒールもう死にそうです。今日ハイヒールを初めてこう1日履いてみたんですけど、いや本当に女性の方はすごいなと思いました。ってことでもう多分明日は強烈な筋肉痛でしょう。女性の方、ハイヒール履いてる方尊敬します。それではまた次回の動画でお会いしましょう。グッバイ、さよなら。パイオニア。グノシの記事の中で俺にやってほしいっていう記事があったら、ぜひぜひコメントよろしくお願いします。もしかしたら俺やるかもしれないです。よろしく。いただきます。いただきます。イエイ、イエイ。ちょ、マジで